皆さんお疲れ様です。小川太平の事件考察室、本日撮影収録日は2024年6月17日月曜日です。先週に引き続きですね、今週も元池田組、副本部長であります田中裕二さんに来ていただいております。現在はですね、田中裕二さんという名前は家業名で、現在は田中義弘さんというねお名前で、しかもですね、シルバーチャンネルというね、田中義弘さん自身が立ち上げた YouTube もですね、先月の5月21日から配信しているということで、もうすでに1万人をねチャンネル登録者が過ぎております。概要欄にですね URL と貼ってありますので、ぜひね見ていただいて、よろしければねチャンネル登録の方もしていただきたいというふうに思っております。今日は田中裕二さんに来ていただいております。田中さん、よろしくお願いします。よろしくお願いします。前回ね、初めて私のチャンネルに出ていただいて、池田組の現在の状況、そして、4月にね田中さん自身の、自宅っていうんですかね、が、手榴弾で爆破されたというようなことのお話をしていただいたんですが、今日はですね、改めて、田中さん自身が暴力団に足を踏み入れて、この脱退届を出すまで、この流れっていうんですかね、時系列的な感じでお話をしていただきたいと思うんですが、田中さんは今53歳、はい、そうですということですね、で暴力団に足を踏み入れたっていうのはいくつぐらいの時ですか？20代ですね。20代前半、初め20歳頃、だからもう、30年ちょっと前になるわけですね、一番最初はどこの組に入られたんですか？山県組の枝組織ですね、下部団体ですね、元下の四次団体。山県組、山県組っていうことは山口組だったんですね。山口組ですね。山口組の山県組に20歳頃に入って、それから整理機会に。整理機会というのは山県組の中で分かれたんですか？いや違います、山口組はもう直系になってますね。直系になった、で、それまでは山県組の下にいたんですか？それが今度整理機会が山県組の直系になって、山県組の二次団体、はい、そうですね、要はプラチナですね、になって、そこに、整理機会に田中さんが入ったと。そこの AI 三次団体に、三次団体、そう移籍しましたね。移籍して、で、三次団体は何ていう組だったんですか？三次団体は飯田組です。飯田組に、の何やってたんですか？役職は本部長です。本部長でいたんですね、でそれから今度大和会に入るんですよね。これ整理会が、代が変わって名前変わったわけですよね。整理会がなくなって、名前が大和会になった。大和会になった。で、大和会に入ったのが平成の21年ですね。名前変わった。じゃあ21年、15年ぐらい前。はい、そうです。その時の大和会の頭。そう、はい、頭。ナンバー2。ナンバー2の、はい、頭。2だったんですね。で、そこに行って、その時に何か逮捕された。そうです。はい。これはどんな内容で逮捕されたんですか？車の詐欺ですね。車の詐欺、車のをプレゼントしてもらったわけですよね、これが詐欺罪ですよね、ヤクザに車を、それ懲役行かれたんですか？懲役行きました。何年ぐらい？6年を逮捕ですかね。6年、結構重いですね。まあね、いろいろね、額は額だったんで、いくらぐらいの車だった？何台もありましたからね、何台もその、1年1年で、ね、2台ずつプレゼントしてもらってましたんで、もう何千万？2000万ぐらいですね。2000万ぐらい、それで6年、刑務所どこ行かれたんですか？神戸刑務所。神戸、神戸は再犯刑務所。そうです、 LB になってますね。そうですね、そこで6年、6年神戸じゃ工場何やったんですか？私はね、靴ですね、革靴を作ってます、安全靴とか。それは誰でもできるんですか？ちょっとなんか技術、いやミシンですからね、慣れたら誰でもできる。そうですか、その仕事をやって、6年勤めて、出てきたのが26年だから令和元年ですね。令和元年に出所してきて、今度どこ戻ったんですか？そのまままず戻らず日本でね2年ぐらいはいました、田中としてね。じゃあ田中会っていうのがこの時できた。はい、そうですね。じゃあ田中会で田中さんが田中会の会長になって、若石もいたんですか？おりました。いた、それはその若石は、刑務所行ってる時は、何やってたんですか？で、各自自由にしとったやってて、で出てきて、田中会に入ったと。で田中会に入ってから、それから
あの蔵元組に行くのは。そうですね、たまたま中でね、刑務所の中に蔵元組の本部長がいたんですよ。蔵元組の、はい、はい、でまあ元々の蔵元組の頭には大和梶高氏付き合いがあったんですが、付き合いがあって、はい、ですから、まあ、本部長と一緒の工場になりましたから、はい、意気投合したわけですよ、はい、でまあそれで、まあ、お誘いも受け取ったしですね、はい、でまあ様子を見て神戸、まあ、当時はまあ岡山神戸一色でしたから、はい、でまあ山口組の方にねそのお誘いに行ったんですけども、はい、はい、じゃあ当時は6代目山口組だったんですね、蔵元組は。はい、そうです、はい、そうです。だけど岡山とかって言ったら、まあ、神戸山口組じゃないですか。そうですね、当時はもう前職ですね。ですよね、大石組だけぐらいですかね、はいはい、だけどその神戸の方からは声かかんなかったんですか、田中会長。いや、それで出所してすぐありましたよ。あったけど出所してすぐありましたけども、はい、もう全て返事出さずですね、はい、様子を一年一本で様子の流れを見たんですけどね、はい、はい、それで蔵元組に入って、蔵元組では、統括委員長。はい、そうです、うん、統括委員長っていうのは蔵元組の組長、はい、頭、はい、本部長、はい、その次ぐらい。そうですね、 副組長もいますけど、あ、副組長で統括委員長、はい、じゃあ5番目ぐらいにいたんですね、はい、でその蔵元組の統括委員長が、はい、なんで池田組に入ってることになったんですか。まあ、内部でねこういう性格なんで、はい、やっぱりこう山口組のまあまあその蔵元組のね、はい、内部の人間関係ですね、はい、言いたいこと言うタイプなんで、はい、当たって人間関係で自分の思うこれは本来のヤクザの姿じゃないと思って出ましたね、はい、あ、蔵元組、山口組系の蔵元組にいたけど、はい、その時もやっぱり意見が合わなかったんですか。合わなかったですね。まあそれはもう個人的なトラブルですね、その本部長とね、はい、個人的なトラブルですわ、はい、どうしても自分が負けれんことがありましたから、はい、間違えとるじゃないかと、はい、まあ、分かっとるには分かっとるんですよ、はい、それで出ましたね。ああ、でそれで出て、はい、出てすぐ池田組に入ったわけじゃないですか。そうですね、もうずっと一本で一本で、その後も引退、まあまあ解散もせんかったですね、はいはい、だけど池田組のその頭とこう交流があった。はい、交流持ち、ね、交流があって、はい、で付き合いがあったわけですね。はい、そうですね、で付き合いがあったけどもすぐに池田組に入ったわけじゃないんですよね。違いますよ、はい、それはなんかすぐ入んな、なんで入んなかったんですか。そこはねやっぱ前谷自身のなんか考えがあったじゃないですかね、二人で、うん、あ、じゃあ見せたくない、私のスタイルが多分カラーが合わないと思ってたんじゃないですか。あ、前谷さんが、はい、はいはい、私のこともよう人間性も分かったと思いますよ、はい、でもこれはもう物も言うし、はい、合わないと判断しとったんですか。それ今になって分かりますわ、はい、だけど兄弟分になって、はい、前谷の頭が、前谷の頭が捕まった時にはもう池田組にいたんですよ、ね、そうですね、1月入ったばっかりですもんね。入ったばっかり、はい、その時に、まあ、田中さんは副本部長までなってるわけですね。はい、そうです、そうです。副本部長っていうのは、だけど池田組に来てくださいっていう時に、はい、なんか役職がこれで来てよっていう話が当然あったでしょ。そう、副本部長ですね、正式に入ったの。それはもう組長と直接話しましたから。あ、副本部長で、はい、来てくれと、まあ、まあ役職は向こうは決めたんです、ね、決めるけど、はい、でそれで OK したわけですよね。まあ、あのね、これ行きますと、はい、ならその後に役職言ってくるんです。いや、はい、あ、なんかこれで来てくれ とまあそういうパターンが普通なんですけどね、はい、それはありましたよ、はい、前谷の考えとここはまた違ったわけですよ、はい、前谷の考えは違う役職だったわけです。いや、なんか私が聞いたのは、はい、これ違ってたらすいませんね、はい、本人に確認だけど、はい、なんか最初は本部長で来てくれっていう話だったんじゃないの、はい、実はそうなんです。まあ、その初めはいいですわ、本部長空席であった、うん、そうでしょ、はい、それが私が行く半年ぐらい前ぐらいに本部長がパッとついたわけです。岩渕さんが本部長になったね、はいはい、だからまあ前田がしらもね、だけど岩渕さんは本部長だけど、はい、その前頭補佐じゃん。そうです、岩渕さん、はい、そう、じゃあ飛び越えたんだね。早く、そうですね、頭補佐でも一番下の方におったはずですけど ね岩渕さんいくつ。私と同級生だと思う、ね、あ、年は一緒なんだ、ね、あ、なるほど、はいはい、はい、で岩渕さんはこれも聞いた話だけど、ね、池田隆組長と一番、池田隆組長が一番信頼してるのが岩渕さんらしいじゃないですか。その通りだと思いますね。それは間違いないと思いますね。信頼は厚い、はい、厚いと思いますね。だからなんか次期池田組は 昔から池田組にねいた、下から這い上がってきたわけですからね、はい、本流ですからね、うん、それはもうそれでいいと思いますよね。あ、私はもうよそから来た人間ですから。じゃあ前谷さんがいなくなって、はい、いなくなってって言い方が悪いけど、はい、まあ、いるからいなくなってはないんだけど、はい、まあ、基礎になってるしね、はい、これなかなか
元気な体で出てくるってことは考えられないじゃないですか。そうですね、勇気系でもね、まあ、20年は、まあ、申し訳ないけど、はいはいはい、ね、あのまあ、事件が事件だけに、はいはい、そういうのを考えるともう、だけど今のところ頭不在でやってるんですよね。そうですね、頭代行いう立場、ね、頭代行ですね、はいはい、頭代行があの今現在吉田さんがやってますけど、はい、じゃあ岩渕さんがその後を継ぐ、もうそれは多分私はそう思いますよ、はい、私はそう思うし前田にもそれは分かっとったと思いますよ。2人で話したことありますからね、うん、はい、本部長を受けることは次の頭ですよ。はいはいはい、で実際に池田組に副本部長で入った、はい、しかも執行部入り、はい、7人しかいない執行部に入ったということで、はいはいはい、池田組っていうのは今何人ぐらいいるんですか。30人ぐらい、40人ぐらい、そんなもんですね。40もおりますかねよってね、30あの若い衆入れて、そうですね、30から40の間じゃないですか。30から40ぐらい、はい、うん、あの池田組っていうのを私がちょっと聞いた話によると、はい、違う他の暴力団、広域指定暴力団っていうのは、はいはい、やっぱり上にね、はい、若い人は若い人なりにいろいろ仕事をして、はい、上納金なり、はい、何なり月ね、はい、まあ、稲川会で言えば幹事がいくら、はい、理事がいくらとかね、はい、っていうのを上げるじゃないですか、はい、だけど池田組っていうのは、はい、そういうのがなくて、はい、上に、まあサラリーなのか給料なのか分かりませんけど、はい、なんか会社組織のように月々をなんかもらえるって聞いたんです。本当ですか。会費はありますよ。会費はある。会費はありますけども、はい、それはまあお小遣いが、まあ、あるね、仕事与えられた役職によってね、はい、まあ、それには近い給料という言い方じゃないんでしょうけどね、はい、それなりの安定は保障されてると思います。あのお手当、何お手当みたいにね、それは保障されてると思います。あ、じゃあ生活が安定するぐらいは、それみんなじゃないですよ。どの辺ぐらい、これもバラバラです。田中さんなんかももらった、ありません、一切ないの、はい、執行部はないんですか。もうほぼないですね。みんなほぼない、あの岩渕さんとかもないです、ね、吉田さんとかも執行部はない、ないですね。だから執行部の下ぐらいからはあるんですか。まあ、ある人とない人もいます。そのある人ない人の区別は何ですか。やっぱあのあれじゃないですかね、その組の用事処理しとるいうことは忙しくて仕事できんじゃないですか、はいはい、やることがいっぱいある、だからもう近い人間ばっかりだと思う。なんか私が聞いた話によるとね、普通の一般的な稲川会とか住吉会とか山口組とかは入ったら会費はもちろんだけど、はい、こう上納もしなきゃいけない、当たり前ですね。で、ね、そうすると入ってすぐね、仕事なんかないだろうと、はい、そんなのもう自分が食うのが大変なのに、はい、そんなんできないと。その点池田組は ある程度生活の面倒を見てくれるようなのがあるから、うん、どうせヤクザやるなら池田組がいいんじゃないかとかっていうので、まあ、人気があるっていうかね。ああそうですね、もうそれはネットでもそう噂がすごい噂やからね、もうみんながそう思ってますけど、うん、それは全然ない、給料じゃないんですよこれはまたね、はい、そんだけの仕事をしてのお手当をもらえようと思うんですけども、はいはい、まあ予算安定を保証されてるだけのことですよね。保証されるってことは月 2,30 万あるんですか。これはこの金額は私はもうお金の話は1000ですから一切、はいはい、私はだからもうまあそのまあ分かりますが、見ようってある程度ね、はい、でも会費はみんな納めてますよ。ああ会費はいくらですか。会費はそれはもう組でどこの組も一緒ですよ。上は高い下は安くなっていくパターンですね、はいはい、執行部も払うわけでしょ、まあ、もちろん田中さんあたりでどのぐらいだったんですか。いやそれはまあ金額は言えませんが、うん、だけどもう予想よりは安いですわ。いや安いって言ってもやっぱり今20万かそこらは払うでしょ、まあ、40万はあったとしても予想より安いと思います。安い、それはそれはそんだけの親方が経済力があるからです。はいはい、あとそのまたねさっきの4月18日の話に戻るんですが、はい、まあ、前回話した、はい、そのまあ田中さんと組といろいろトラブルあったじゃないですか、はい、まあ、これ警察の捜査関係者からもちょっとちらっと聞いたんですけども、はい、あの田中さんのところの爆破はね、はい、最初ですよ聞いたの、はいはい、いやこれ身内だと、はい、身内じゃないのかと、はい、だから池田組がやったんじゃないかと、はい、いうような話があったんですが、それどうですか。まあ、初めはねその私もごだごだ揉めて出たわけですから、はい、いい円満退職じゃないわけです、はい、さもちろんそう私も思いました。そう思ったでしょ。思ったし、そういう話もあったでしょ。あ途中後からありましたね、はいはいはい、でもこれは多分そこまでできるすることはないなというのは、まあ、自分なりもその日にちが経ってね明白に思いましたけどね。池田組じゃないと、はい、それは池田の親父がやれって言って誰かにやらせたんじゃないとと思いますね。それはまずないと思います。だけどあの日田中さんはいなかったじゃないですか、はい、あの事務所というか、はいはい、あの、ね、自宅にね、はいはい、それいないのは、まあ、いる時もあったじゃないですか。
まあ、あります。で、はい、2日前かなんかいたんだよね。で帰ってましたね、昼間ですね。だけど、ね、はい、もういない日だじゃない、はい、な、これいない日を狙ったんじゃないんですか。いない日を狙ってると思います、うん、いない時間を、いない時間を、ね、誰もいない時間を、うん、ってことはやっぱりある程度、はい、田中さんのこの関係に詳しい人だったんじゃないんですか、はい、それも思いますし、やっぱりやる前のやっぱ何でもですけど、その下調べのやると思うんですよ、はいはい、ほなほな普通に10日間したら、あ、この時間は絶対おらんなんて、もうパターンが読めてくるじゃない、はい、それもあったと思うんですよね、うん、私は最終的には初めは、あ、内部やられたかなと、うんうん、喧嘩が近かったからね。でもこう淡々と考えてみたら下調べしてあったんじゃないかなと、うん、今回 の、 あの手榴弾の爆発の状況とか見るとね、はい、普通通常使うような手榴弾よりちょっと火薬の量が少なかったんじゃないかと、はい、うん、言うてますね、それはね、はい、それはやっぱり田中さんもそう思います。あのね、ここは違うんですけど、報道はガラスが3枚とか、はい、実際は9枚ぐらい、まあ、それは隣 の、 あのアパートもね、私の家も9枚、9枚、はい、はい、で上 の、 あのケーブル線の高圧ケーブルも破れてます、はい、でアスファルトもえぐれてます、カーポートも全部、うん、あと道路の反対側の駐車場もね、と目の前の家の人の車も やられてますね、はい、だからどこまでが手榴弾の圧力があるのかいうのが分からんわけじゃないですか、はい、まあ、普段は使うもんじゃないからね、はい、はい、まあ人が死ぬぐらいのあるんでしょうけども、はい、ただ私が見た限りではこんな感じ、これぐらいなのという感じですわ、あ、威力が弱いかなと思うたです。これ手榴弾なんか池田組で持ってるんですか。まあそれはそこまでねあるからね、噂はね、そんな簡単に言えるわけないけどね、ね、それはね、うん、やっぱもう今はねそうやって、まあ、投げられることも珍しいんでしょうけども、はい、うん、だから手榴弾といえばね、はい、九州の工藤会みたいな、はい、もう代名詞になってますけど、はい、そうですね、やっぱり池田組の中でもこの、まあ、武器担当のやっぱり幹部っているんでしょ、はい、まあそれはその組以外でおると思います。それはねやっぱりね、うん、各自がねやっとると思いますけど、はいはいはい、そこはね私も、まあ、それはこれ例えば手榴弾とか持ってたらどこに隠してるんですか普段。それは分かりませんね、各自がね、もう今やめたからいいじゃないですか。いや、それは私もね、教えてください。いや、それはねやっぱまあ私ももともとねヤクザにどこへ隠すか、隠さんがそれはのんきに家に持ってる人もおるでしょうし、信頼しとるところに預けるかもとか。手榴弾はやっぱり水をやっちゃいけないし、はい、あ、そうなんですか。でしょ、やっぱりああいう、いや、ちょっと私はそこは詳しくないんですよ、手榴弾に関しては。ただ破壊力がこれ手榴弾でこんなもんだったんかなとかいうようなイメージはありますわ。手榴弾を誰かが持ってるなんていう話を、まあ、誰かは聞きませんけど、やっぱ聞いたことないですか。まあいろいろね、そういうこともありで、岡山だったらどこどこ持ってないんか、そういうありで私も疑いもいろいろかけたということですよ。ってことはやっぱり池田組で持ってる人がいたってことだよね。いたかもしれないです、ね、そういうことだよね。分かりませんけども、はいはい、そういうので、まあ、私もそういう噂でね、はい、入っていましたんで疑いましたけども、これはやっぱ違うと思うので時でも疑ったってことは、はい、こういうちょっと喧嘩別れみたくして出ていくと、はい、池田の組長っていうのは、はい、やれよとかっていうこともありそうなんですか。それはまあね、近い人間が私のこと本当に思っとけばね、はい、でも敵が違うでしょ。私みたいなチンピラですから、向こうは大物ですから、まあ、まあ大物は大物だね。山口組でずっとね、チンピラでもないけどね、田中さん。私自身はね、もう大した人間は思ってますから。ですけども私をするんだったら敵は違うんですから、もっと大きいものがあるんですから、それであってほしいと思う。まあ、あと田中さんがやられるとしたら、はいはい、あの前谷さんと兄弟分だから、ね、ね、前谷さんが、はい、その愛媛県四国でね、はい、弾いた、はい、それの返しを、はい、前谷さんはいないから、はい、あの田中さんにやったと、はい、いうこともありえるよね、はい、それも考えますね。もうその説、ね、その説もありますね、うん、あとはもう岡山の山口のどこかかと、うん、で前谷さんが実際の愛媛県警パクられた時に、はい、前谷さんは倉敷にいたじゃないですか。会いましたね、倉敷 の、はい、あの家に、はい、まあ、誰関係者の家であるけど、はいはい、そこは田中さんが用意したんじゃないんですか。全然違いますね。違う、寝耳に水ですね。田中さん知らんかった。知らなかったんですよ、だけど池田組の誰かが用意したんだろうね。これ池田組は誰も知らんかったはずなんですよ。まあ、一人ぐらいは知っとったかもしれませんよ。本当に知らんことないでしょ。これ、ね、いや、これはほんま私が知らんわけですから。
兄弟分がね、それが、まあ、兄弟分だから、私が思うに兄弟分だから、はい、教えなかったっていうのは知ったら何かやるじゃないですか。まあもちろん、ね、まあ、飯持って行ったり ね、 なんかね、はいはい、困ってねえだと、はいはい、当然やって、はい、逆にバレる可能性があるから逆に黙っとったんでしょうね、うん、と思いますね。まあ今回ね、これで犯人蔵匿ですか、一、はい、人逮捕されてますね、はい、この社長がまあ全部、まあこれ池上の近い人間ですよね、はい、裏舞台ですよね、はい、本当にまあ、立派なと思いますけどね、うん、いろいろ活躍してやってくれたということでね、はいはい、でこのね、あの、まあ、田中さんが池上を抜ける、はい、暴力団も辞める、脱退する、はい、っていうのは、はい、前谷の頭は知ってるんですか。知ってますね、まあ、弁護士通してね、相談した、何も相談はねえです。もう私の一方的ですわ。報告だけ。やめるよと。そしたら何か返事来た。返事もないですよ。あ、そうですか。はい、その弁護士さんに何か言ってないの。それ何も触りもなく。あ、頭は。はい。で、ちゃんと伝わってはいるわけ。伝わってます。それは間違いなく。じゃあ前谷さんは何かそうなるのかなっていうのはあったのかな。もちろん組長と揉めましたよと。すべて入れてますから。あ、報告入れてますから。はい。それでもまあ何もないという。はい、それはそうだと思いますよ、はい、これはもうね、組長も誰も分からんし、池田組の、はい、私と前谷しか分からんことがあるんですよ、うん、それなんですよ、はい、それが結論的に私も考えて考えた、まあ離脱は一本として戦ってもいいと思ったわけですよ、はい、手榴弾投げられたと思ったんですか、はい、池田組に、はい、だからもうそこからなぜ引退仇に行ったかいうのは、この前谷との2人のやっぱ思いがあるわけなんですよ、うん、ずっと毎日喫茶店におったわけですから、はいはい、まあ、それで前谷も考えてください。帰ってこん人ですよ、はい、そうだね、肩書きはありますよ、うん、何するんですか、うん、接見禁止もついたんですよ。そうです、まあ、会うことできない、できない、はい、まあ、実際の名前があるだけで池田君の何もできるのです。できんですね。わしもほな肩書きになって何もせんですよ、はい、一緒の立場になる、うん、これが答えなんです。前谷の頭が捕まった時に、はい、池田組から、はい、例えばあの池田隆組長の名前で差し入れってあったんですか、はい、それはもちろんね、自分の子ですからね、しとると思いますよ、うん、それどのぐらいの差し入れとかって言えるんですか。いや、それはちょっとね、私もはっきりしたことは分からんですけどね、人から聞いた話だけですからね。それ やっぱり何百万でしょう。わあ、それはそこはグレーですけど、そんなに渡すもんですかね、渡しとんですかね。私は実はちょっと違いますけどね、いろいろね。あ、そうですか、はい、あ、もっとゼロが少ないのかもしれないですね、はい、なんかそのあたりもなんかあの考えるところにあったんですか。それは、いや、それは私はね、他のもんは逆にあったと思いますよ。執行部で他の人はそれに対して、うん、うんと思ったと思いますよ、うん、それは執行部会議でそういう、まあ、はい、今回の前谷さんのやったのは、はい、池田組としてではないんでしょう。あの、自分の地元を守る、四国で弾いたのは、ね、まあ、自分の個人的な、私がですよ、はい、この事件逮捕されました、はい、まあ、前谷からの伝言のは、うん、まあ、2つほどなんですよ、はい、1つは何も言わずにご迷惑かけてすいません、はい、これが1つです、はい、弁護士からね、はい、そう言ってますよと、はい、分かりました、田中さんに対してね、はい、誰にも言ってなかったよと、はい、私事でご迷惑かけました、はい、この一つです。あ、もう一つは、あの、私をね、まあいろいろあったんですよ、これはまあ内部でね、はい、私を荷物を前谷が連れてきたと、はい、うるさい人が連れてきたと言うて、はい、迷惑かけたんやなと、はい、前谷もそう思うとんかと、はい、そんなことは言うてないと、あ、はいはい、逆に怒ってたと、誰がそんなこと嘘を言うとんやという、まあ、人間関係もいろいろあったんですよね。はい、あ、じゃあ池田組の中で、はい、まあ、いろいろこうごたごたしてたことは事実なんですか。ごたごたいうか、もう自分なんじゃ思ってないですよ。言いたいこと言うとるだけです、はいはい、勝手に動きをとるだけでしょ、うん、私は掘り出したかったと思いますよ。ああ、じゃあやっぱり田中さんのことを煙たかったのかな、はい、まあね、表向きはね、ちゃんと物も言って食事もするんですけど、実は嫌だったんでしょうね、はい、あ、もう田中さんは今その倉敷 の、 あの爆破された家には住んどらんのでしょ、はい、まあ、たまに帰ったりですね、たまに帰ったり、はい、まあ、今はじゃあ別宅だ、はい、別に、まあ、いろいろね、あの、しとかんと、まだ、まあ、犯人も捕まってない状況ですし、はいはい、警察もたまにこうずっと回ってますから、はいはい、え、なんか警察からなんかこれそのうちとかって話ありますか。一生懸命みたいですよ、うん、もう近いんじゃないかなと思ってます。いう意地でも捕まえることを言ってますから、ね、いう話をしてくれてるわけですか、はいはい、そうですか、
かりました。今日はねちょっと長くなったんで、はい、まあ、2回目の話この辺りで一旦終わりにして、また次ねまた3回目の話、またいろいろと聞いてみたいと思っております。一旦この辺りで今日は失礼します。ありがとうございました。ありがとうございました。小川太平の事件考察室ではですね、皆さんからの情報をお待ちしております。まあ、コメントはもちろんですけども、何か事件の情報、ご質問ご相談、そういったことがありましたらぜひ、このテロップ出てると思うんですけども、こちらまで、ご連絡をください。またですね、取材の依頼ですね、こういったところに取材してほしいとかですね、そういったことがあればそういったものもですね、ぜひご連絡いただければと思います。よろしくお願いします。